関本健太郎です。今日はですね、大谷翔平選手のストレートを超える170キロのバッティングセンターがあるということでね、今日は僕の野球の実力を皆さんに見ていただこうと思います。では早速いきましょう。関本健太郎チャンネルプレイボール楽しみ。 NSC 4期生関本と同期のアナウンサーあやです。今日はこれをマイクに変えまして実況中継します。今回は大阪の野球上級者たちをことごとく打ち破っている池田バッティングセンターさんの170キロマシンに私関本が挑戦してきました。果たしてモノマネ芸人の野球の実力は本物なのか、ぜひご覧ください。じゃあ早速ね、挑戦していきたいと思います。入れました、170キロ。あ、怖い。さあ、おいよ、おいよ、おいよ、見え見え早いな。次ます。いやー、もう足を上げた瞬間パーンみたいな、えげつないですね。これ僕が散々170でコテンパンにされたんですけど、ちょっと僕の借りを返してほしいんですけど、もうあの倍返しします。お願いします。170キロはね、予想以上に速いですね。普通に、ステップすると足上げた時にバーンってくるんで、ちょっとね、ステップちょっと少なめに、足も極端にもう上げなくてもいいぐらいで、ちょっとね、ラストチャレンジいってみたいと思います。ことごとくみんなして170キロピッチャーにやられました。亀井さん、どうでしたか？ね、言葉に出ないですよね。これもね、やった人にしかわからない。マジで早すぎる。笑けできる。マジでどうでしたか、亀井さん？いや、これはもう一球も当たってファールじゃなかったですかね。かすかに当たったかな。いやー、見てないですね、多分。ケイさん、どうでしたか？超速いみたいな。超速いとか、ギャルみたいな。超速いんだけど、みたいな。ギャルみたいなコメントありがとうございます。そうですね、これで170キロってことで、はい、大谷選手とかはこれで変化球が来るわけですよ。うん、ストレートだけでもこんなんなのに、スライダーとかね、落ちるボールとかチェンジアップとか来るんですよ。もう無理っすね。無理っすね。ぜひ体感してください。ねえ、ほんまにやった人にしかわからないこれは。本日ご協力いただいた池田バッティングセンターさんは170キロマシンだけでなく、様々なスピードがあります。ぜひ皆さんも一度遊びに行ってみてはいかがですか？
ということでね、本日は終了したいと思います。関本健太郎でした。ありがとうございます。